千代田区長選挙および千代田区議会議員補欠選挙の、ポスターの、確認をしたいと思います。まずですね、先ほど選管の方に電話しまして、区長選挙と、区長選挙立候補者確認しましたところ4人ということで、今ポスター貼られているのが3人ですが、4人目が宮田智樹という候補ということです。大宮の宮に田んぼの田の宮田で、智樹がひらがなだそうです。でちょっと実際どういう方かっていうのはちょっと、調べても見つからなかったので、まあ明日の 選管のですね、掲示する情報から確認したいと思います。それから区議補欠選挙の方ですね、こちらも3人出ているということです。現在ポスターは2枚しか貼られてません。3人目は、加代真理の司法書士ですね、 N 国関係者の NHK 党関係者の加代真理の候補が、無所属で出ているというような話だと思います。ここも、ポスターを貼りに回っている方がいるようなので、また後で貼られたところがあれば確認したいと思います。ではまず区長選挙候補者1人目ですね、五十嵐浅尾候補のポスターです。無所属ということで、全区民に PCR 検査無料実施、区民の声を受け取る専用 LINE を設置、自らの報酬を 50% 削減しますということになっています。2度目の挑戦ということで、前回の区長選挙にも立候補したということですね。つくば市長の、お兄さんということです。政治家一家ですね。はい。次に2番目が自民党の、自民党公明党推薦の早尾恭一候補。自民党の千代田区議だったんですけど、辞めて区長へ転身という形で立候補になります。区政の信頼を取り戻すということで、まあ、この取り戻すというのは、まあ今あの去年話題になった、去年じゃない、もっと前かな、一昨年ぐらいから話題になっている、石川区長のマンションの購入問題とかですね、そういった問題のことを指すと思われます。はい、3番目が、樋口孝明候補、無所属、都民ファーストの会推薦ということです。都民ファーストの都議会議員だった方だと思います。YouTube にも上げましたが、出陣式で小池百合子都知事が登場しました。まさか来るとは思いませんでしたけど、ほんのわずかな時間でしたけども、一応出陣式に、出てきました。で4番は、先ほども言ったように、宮田智樹候補、詳細不明です。次、はい、千代田区議会議員補欠選挙を行います。まず1番が自民党公認の大阪隆弘候補ということになります。前千代田区議会議員、中小企業診断士ということですね。区民のための千代田を目指して責任を持って取り組みます。
大阪高広の3つの政策、コロナに負けない元気で塩だえ、次の時代に向けた、積極投資、誰もがいつまでも生き生きと暮らせる街づくりということになっています。次に2番ですね、上田夏樹候補、新しい党の公認で千代田区議会議員候補新人ということで、34歳3児の父ですね。全ての世代の未来のために、この方は、女性ではなく男性です。で、なんですかね、 LGBTS の当事者ということですね。細かいですけど読むと、1986年東京都多摩市に男児として誕生、中央大学法学部卒、セクシャルマイノリティ括弧 LGBTS 当事者、さまざまな職を経験後、ニューハーフバーに4年間勤務、女性との結婚を機に IT 企業に転職し、戸籍上男性としては珍しい1年間の育児休業を取得。専業育児の楽しさと厳しさを知る、受動喫煙問題の解決に尽力すべく市民団体職員としても活動中、現在九段下在住、幼児3人の父ということです。参議院議員新しい党代表、時田俊も応援していますというふうに書いてあります。そして、先ほども言ったように3番が火曜日の方となっています。ということで、今4時ちょっと前の時点でのポスター掲示上、この7番ですね、こちらでの張り出し状況の、部分で、ポスターを確認してみました。以上で配信を終わります。